鎌ヶ谷市からやってまいりました維新心一つです。維新心一つ2013年今年のテーマは心一つ、サブタイトルは夢の向こう側へとなっております。本日初参加にてこのセミナーファイナルの場に立てたことを心より感謝いたします。本日会場の皆様にラスト演舞感動とパワーを与えられるよう精一杯演舞します。よろしくお願いします。維新はい、鎌ヶ谷市からやってまいりました維新心一つでした。会場の皆さんありがとうございました。ありがとうございました。
で